第1試合第1コート第16試合目で予定しておりましたお米パン対 TRL の試合、第4コートにて行います。インスタでは今では普通に使える機能、お米パン対 TRL の試合、ただいまより第4コートで行いますのでご集合お願いいたします。ヤンキー頑張れ、ヤンキー、糸島のヤンキー頑張れ。糸島のヤンキーが見…糸島のヤンキーって言ってる、ごめんなさい、悪くないよ、糸島のヤンキーとか言ってごめんなさい。あ、そう、じゃあね、こっちも取りたいです。お疲れ様です、頑張って。あ、そうです。体の…なんか今日体重いなって。お知らせをいたします。ただいまよりお米パン対 TRN の試合第3コートにて行いますので、選手の皆さんご集合をお願いいたします。今出せって言ったのは田中智也です。いつも言ってます。相手強そうだね。なんかここめっちゃ強いですねって言ってた。だってやっぱ身長が強い、バレーとは身長ってさっき言ってた。いや、さっきのは智也のやる気よ。あー本当に、流れるよ、流れるよ、ナイス、ナイス、素晴らしい、頑張った。たくさんナイスプレイ、絶対無理やろ、絶対無理やろ。あ、それは私がってことですか。無理ですね、俺無理よ。追いつくけど無理。追いつくけど無理が一番問題だと思うんですけど、私の、私足が遅いから。あ、マジで足で上げた方が上がる。それにね、これサッカーボールじゃないかな。ナイス、うますぎるでしょ。おお、今のはエロいわ、滑らか。メンタル的なものが、あそこやばい、うますぎやろ、あそこ落とすの。ゴーゴー、ちゃんとポーキーやった、ね、んちゃんとポーキーやった、ね、あれでよう落とせるよね、ほんと。フェイント取らんけど、ん、フェイント取らんけど、何が審判が、うん、やってみる、万歳、え、審判が、うん、分かっとうみたいだけど、でも、うん、別にどうしようかなぐらい、うん、なんかあれ、これまでの試合で取らんかった試合があったよ。向こうにも何も言われる。言われたら取るくらいで。どんなルールやね。ボールだったけどね。ネットが味方してくれる。風が吹いてきましたね。風が吹いている、すんげー。何この人たち、めっちゃあの背高いおじさんが履いとるズボンがめっちゃインド国旗に、そうや、あれインドじゃん、パキスタンだ、そうかな、でもあの色合い、中東系、全然そういうわけじゃなかった、全然そういうわけではない。ないけど色味がさ、どうしてもインドってなんとかやったっけ。違うけど、インド国民、インド国民じゃねえよ、誰がインド国民や。
でもあの色は確かに、ね、どんな形かって言われるのかな。なんか書いてあるよね、確か。なんかあの辺の国であんなやつなかったんだけど、なんか中東でもあの色やなきゃ。イスラム教国。カモさんの帽子、後ろから見たらめっちゃ可愛くない？ベレー帽みたい。カモさん。うん。後ろがなんかキュッてした。おもちゃみたいかかったんよ。むしろこっちのことに近いぐらいあるよ。なんで私ここから取り合う、めっちゃ迷惑やない？なんで向こうから取らなかったんだよ。今さら。頑張れ。プリキュア頑張れ。うまい。すごいな、カボさん。カボちゃん。ああ、風ある。この予選が終わった後は敗者トーナメント、そして決勝トーナメントに分かれます。敗者トーナメントもあるよ。また各チームこの予選の試合が終わった後も試合はありますので、またお知らせするまでお待ちください。風吹いたらあれだね、田辺さんいない力がまた3割減になるけど頼むよ。田辺さんないのに。ないのに。また減ってしまう。外上で当たってまた一緒にしたいです。やばさっきのお返しかな。お返しやプレゼントやな。うわすげえ手が伸びるね。こうやったね。ね、綺麗やね。ピヨンがピヨンって感じ。ウィー、はい、イメトレ。イメージトレーニングが大切だね。近いです。お、はい、完璧。うわ、いいとこ。
さんはそこにいるんだ。瞬間移動ができるフレーズなんだね。14対19で勝ちました。勝った、わーい。最後にブーメランをお届けしておこう。顔出し NG?